むこのトンネル頼むマジ頼む。はい、レカのあオンさせて、はい、レカオンレカオンにしてこのトンネル。そうか、赤になってると何か感じます。頼む頼む頼む、マジで頼むマジで頼む、何かヒットして。トンネルを抜けたところにある不自然な下を向いているカーブミラーに自分の姿が映っていなければ1週間以内に命を落とす。誰でも映っとるよ。峠の頂上付近では女性の悲鳴にも泣き声にも似た声が。鹿やろそんな噂話を持つ心霊スポットです。今から20数年前にトンネル付近で女性が乱暴され自殺をしたという事件がありました。その頃からこの場所は心霊スポットとして名を広めることになります。あのいろんなチャンネル次第によっては京都最強スポットという場所です。頼むからマジで何かやってくれ。もうこれで何もなかったら不手にする。なんかここでバーベキューできません。バーベキューする方がいらっしゃるんですか。さすがやな。ああ、耳鳴りがしてきた。やべえ。何かヒットした？ヒットする。よかった。心霊スポットで幽霊いてよかったってよかった。いいのか知らんけど。この辺が一番きつい。通り過ぎた。大変申し訳ないけど、目印になるものが何もない。何もない。本当やな。あ、これはすごいわ。あ、すごいところ、あの、落としたんですけど、パコーンって。はい、はいって車にも当たってないのにパコーンという音がしましたけど。出た先にあるカーブ、変な曲がってるカーブミラーに自分たちが映ってなければ1週間以内に姿を。すげえ、カーブミラーなんかねえし。これか、映ってるも何も車の中からじゃ確認ができません。雨だしカーブミラーねえし。これここにあるカーブミラー、向こうの方がなんか向こうの方がすごくね。どこ、向こうにもなんかないね。なんか行くだけ行ってみます。何やるかわかんないけど。来てねえよ、ま、はい、こっち後ろ大丈夫です。上何やろう、峠だ。そしてトンネルだ。上の方が肩が重い。だらーんここで運転できなくなるような状態以上はやめてね。なんだこれ、すげえ。ここあのいろんなチャンネルで京都最強みたいなことを言ってることの外れではない。外れではない、京都最強っていや最強だけど。よかった。歩けねえのが、歩けねえのが腹が立つ。歩けないですかね、ここ。トンネルは無理だろ、あれ。ああ、でもみんな、歩行禁止になってた。ああ、ダメですね。すげえ、ここ気になる。この黄色のこれが出たとこあたり。うん。この階段気になるな。この道気になるな、俺。すげえ。行ってみてもいいけど、行けるのかな。これは入ったら早いなそうよね、このがっつり柵ある時点で多分入っちゃダメってことなんだろうね。なんやろ、ここ。あれ、さっき来た道だ。さっき来た道に戻る感じか。
もう一回トンネルでも潜ります？うん、面白い。面白い。面白いね。もう一回行こう。よかったマジで。これ歩けんのか。ここは夜来る価値ある。夜価値ある。おお。歩きたいもん俺。歩きたいもん。夜中に歩きましょうね。だけど京都の中では多分最強かもしれんけどさ。はい。だったら旧本坂トンネルの方が最強じゃないかと。あれ？そう聞くとレベルが低いぞ。一応この白線あるから歩けるっちゃ歩けるんじゃないの。なんか一回この明るいエリアを抜けて暗いところ入ったらぐらい。今もうちょっと行かんのか。この辺だ。何一つヒントがねえ。うわ、この辺すごい。気持ち悪い。うわー、気持ち悪い。具体的には視聴者に分かるように。すごい。最強か最強じゃねえかって言ったら最強に入るのかな。やばいとこではある。やばいとこではある。霊感ある人が来るのはちょっと良くない。っていうかさっき霧がなかったけどもう霧が出とるよ。じゃあ向こうもやっぱり霧はあるんじゃないか。皆さん、トンネルというよりかトンネルが最強じゃないと思う俺。ごめん。トンネルよりもこの山のどこか。そうだな、トンネルではないことは、すいません皆さん言っておきます、トンネルではない。むしろトンネルの上なんだよな今。あの白いガード、この白いとこからこの下からこの上にかけてのあの白いガードレールが見えてるとこぐらい。そう、ここに止めれんもんな車。止めたもん勝ち。はい、こちら、なんだ、京都と反対側がから来ております。金閣寺から、金閣寺と反対側からで出てきた先に、こっちにミラーがあるはずなんだが、うん、下はいたってただの川の流れですね。ああ、多分後ろの車からは何やってるんだっていう目で見られてるんでしょう。出荷しようかなと思って。で、下なの上なの、見るべきは。だから今探っとるんだけどさ、はい、こんにちは、じいちゃんはんです。今日は久々の雨、京都に参りました。京都のトンネル分かりません。京都で最強と名高い評判のトンネルです、ここは。だけどこれトンネルが最強というよりかはトンネルの上が最強じゃないかなと思ってます、僕には。でも真ん中中腹ぐらいにね、うん、ちょっと強い霊気は感じたんだけど、なんかね、取り憑かれるっていうほどのものではないトンネルですよ。むしろ横にあるトンネルの方が俺気持ち悪いんだけどな。あと下にある川だけど、下にね、抜けた時にね、川があるんですよ。川のとこに3体ぐらいおったんだけど、これがね、
いやーに僕の方を 見つめるんですよ。亡くなられた方ってトンネルじゃないと思うんですよね、自殺したとこと思ったら。多分ここの川じゃないかな。自殺した細かい場所は分かってないですからね。最強、最強って誰がつけたんだろうね。京都で最強かな。最強漬けなんか、京都の最強漬けうめえっすもんね。うん、でも京都の中だと人気が高いスポットではあるし、間違いなく。ここ？ここ。評判っていうの、うん、はすごくいい。でも歩けるのかな。歩けるなら、夜車通りが悪くなれば夜来て歩いて みたいな、なんて思っています。よいしょ。ちょっと興味あります、ここ、このトンネル。ここのトンネル、確かにね、霊感ある人は多分肩が痛くなる。おお、すごい。うん、トンネル内なのかな、これ。俺多分、俺下の川から上にかけてのトンネルじゃないと思うんだよな。まあ、さっきの山で女性が乱暴されてっていうのは、まあ、トンネルの中とは思わんからな。山のどっかっていうことなんでしょう、きっと。え、山の上で乱暴っていうのもないと思うけどな、これ。こんなとこ、おめえ夜女の子一人で来るよ。まあ連れてこられてなのか知らないけど。ああ、まあ連れてこられたら十分あり得るけど、一人で歩きでは絶対来れないな、こんなところまで。来ねえぞ、こんな坂でっけえし。でもあの川気になるんだよな。まあそのあたりもね、夜見れればいいかなと。これね、多分ね、トンネルが最強というよりも下にある川が霊道の方に向かって走ってんじゃねえのかな、斜めに。あ、近くにその霊の通り道があると。そういうことで、これ多分最強だと思ってる、僕。トンネル自体もあれ、やばいっちゃやばいですよね。やばい、やばいっちゃやばいって。うん、女性の方か男性の方かっつったら、俺男性やと思うんだけどな。っていうことは、事故で亡くなった方とかそういうのがあったけど、そっち系の話ってことかな、多分な。よいしょ。即死の事故があったんじゃないのかな。もしろい、もう一回行ってこう。